コカ、またはコカの木は、コカの木かコカ族の常緑定木樹。南アメリカなどが原産。南米の最古の栽培植物の一つ。歯から、成分のコカインが抽出できる。葉は、伝統的に嗜好品として足しなまれてきた。南米で葉として用いられ、興奮作用がある。似たものに、カートがある。原産地域は、南アメリカ、メキシコ、インドネシア、 西インド諸島である。高さは2から3メートルになる。葉は楕円型で両端が尖り、裏の葉脈の両側に2畳の縦状が入る。花は五弁で、紅白色。果実は、熟せば、赤くなる。南米の原住民のアイマラ族では、アイマラ語で木を意味する、コカと呼ばれ、この言葉が、現代のコカという呼称の源流となる。葉からコカインを抽出できる。 一部の国では主に高山病対策としてハオチャとして引用するなど一種の嗜好品や薬用として伝統的に利用されている。コカの葉自体はコカイン濃度が薄いため依存性や精神作用は抽出されたコカインに比較して弱い。古代文明では宗教や儀式といった理由からコカの葉が使用されておりペルーのミイラにも葉が残っているものがあるが 怪我のために唾液と混ぜて、極小麻酔薬として用いたのか、儀式的な目的があったのかは定かではない。1492年に、スペイン人が南米を征服した際に、コカの歯の使用を廃止しようとしたが、現住民が主張する、歯が与える力を見出したため合法化され、税金を貸して販売される制度となった。また、疲れにくく、食欲を減らすため、 高山での労働に使われたこともあり、広く使用されていた。摂取によって、恐怖感を喪失させる、疲労感を薄れさせる、空腹感を薄れさせる、眠気を忘れさせるなどという効果が得られるとして、ボリビアでは、高山労働者などの重労働者が、コカの葉を噛みながら、仕事をする習慣がある。朝、入港するときに、頬一杯にコカの葉を詰め込み、 そのエキスを飲むことで、鉱山崩落事故のなどの危険の恐怖を忘れ、疲労や空腹を癒しながら、夕方まで働き続けると言われている。しかし、コカの葉の服用を継続的に行うことで、覚醒状態での注意力の欠如などにより、事故を誘発する原因となるとも考えられている。南米では、コカの葉は、日常一般的に茶として飲まれており、コカ茶と呼ばれる。 ボリビアなどでは、ハーブティー全般をマテと呼ぶので、コカ茶は、マテでコカと呼ばれている。そこで2011年に、ボリビアなどから、コカの葉は、伝統的嗜好品であり、麻薬対象から除外する。要国際連合に申請があったが、アメリカ合衆国などは、除外に反対している。なお、ボリビアはコカを麻薬指定する麻薬に関する、単一条約からも一時脱退。 自国内に限って噛む行為を認めさせる流法付きで再加盟した。コカ茶は一般にはコカの半干したもの数枚、数十枚に熱い湯を注ぎ、しばらく待ってから飲む。砂糖を入れて飲むことも多い。極めて日常的な飲み物でティーバッグも売られている。カモミールと混合したティーバッグなども売られており、愛飲する人が多い。コカの成分による覚醒作用には、 空腹を忘れさせるという効果も含まれるため、コカ茶は食前よりも食後に飲まれることが多い。また、ボリビアのラパス市やエチオピアなどの標高が高い地域では旅行者が高山病にかかりやすいため、コカの葉を直接口に入れて噛んだり、コカ茶を飲むことによって、コカの成分を体内に取り入れて、高山病の症状を対象療法で緩和させることもある。 広告によれば、ローマ教皇のレオ13世は、公安者のマリアーニに対して、感謝の念として、金メダルを贈呈したとされる。19世紀には、成分のアルカロイドのコカインが、ドイツで単理され、1884年には、局所麻酔薬として使用された。1863年には、科学者のアンゲロ・マリアーニが、ビン・マリアーニというワインを開発した。 これは、コカの歯に含まれるコカインを、アルコールを溶媒として抽出したワインである。特に、ビンマリアーニであり、コカインは、ワインの一般的な成分となり、強硬王のような人々からの指示も得た。また当時のコカ・コーラには、コップ一杯に 9mg のコカインが含まれていたが、1903年には、コカインは除去されるようになった。 それ以降もこうした形のコカヨーエキスが使用されている。抽出生成して作られるコカインは、濃縮して多く摂取できるため興奮作用が強い。このことによって、攻撃性が増したり、薬物中毒によって幻覚や妄想をなる、精神刺激薬精神病を生じることもある。1920年代には、アメリカ合衆国での麻薬摂取の首流は、アンフェタミンへと移っていた。 コカの葉は、コカインの原料となることから、多くの国で麻薬として扱われ、使用、所持、販売が規制されている。日本など先進国の大半ではコカインによる、危険性から、コカの木、コカの葉を含めすべて、麻薬、麻薬原料植物に定められ、栽培、持ち込み、流通が厳しく規制されている。原住民は、胃腸の不調に用い。 胃の痛みや、蹴りなど。また咀嚼して、口内炎にも用いられる。ありがとうございます。